こんにちは。大家さん専門税理士の田辺浩二です。今回もですね、北海道大家塾を主催している原田さんに来ていただいておりはます。い、お願いよろししくお願いましす。ます。原田さんにはですね、2代目に引き継ぐための家訓シリーズにですね、発表してもらってますけれども、2本目、早速2本目の家訓をですね、発表してもらいたいと思います。お願いします。やっぱかっこいい親さんになってほしいですね。かっこいい親。これなかなか深いなと思うんですけど、かっこいい親って例えばどういうあれですか？かっこいい親。僕、大好きな先輩がいるんですよ。不動産賃貸業を、やってた。もともと不動産会社やってたんですけど、その人の影響で自分も不動産買い始めたみたいな、そうなんです方ね。がいまして、もうプロなんです。で、もちろん、お仕事で事業なので、もちろん例えばリフォームする人も高くは発注しないです。でももちろんそういうお仕事をしてた方なんで、適正なお値段で適正に仕事やってもらって、めちゃめちゃ周りから慕われてるんですよ。そういうやっぱかっこいい親さんにならないといけないかなと。誰が見ても、いや、あの人切符もいいし、飲みに行ったら飯は食わしてくれるし、仕事も適切な単価でちゃんと発注してくれるし、もう頭上がんないわみたいなね。そういう大家さんになっていくといいですよね。なんかすごくわかります。今の投資家さんとか見てると、自分のことしか考えないというか、自分の利益になることしか考えないこととかが結構多いなっていうのを見ていて、やっぱ良くないですよね。よくないですね。良くないですよね。僕は嫌いです、そういう人は。だから、そういう人はやっぱりね、協力してもらえなくなるし、自分のことばっかりだとね、僕はなんかつまらないんじゃないかなって思いますよ。わかります。なんとなくこう、なんか資産を増やすという目的はいいとは思うんですけども、その増やし方とかやっぱあるじゃないですかね。そうですね。本当その通りですね。だから誰かを不幸せにしてまでそこは増やすことなのかってやっぱりこう思うわけですよそうね。ですね。やっぱりもうみんなが良くなるような、ウィンウィンになるような関係性で増やしていくっていうふうになってもらいたいというのを思ってます。そうですね。だから2代目の人にね、言う言葉なので、もちろん何でもざるで払いなさいとかそういうこと言ってるんじゃなくて、結構無茶なことを言いがちなんですよね。それってプロの業者の目線がないというか、僕よく言うんですけど、消費者目線の人が多すぎるんですよ。で、消費者の人は僕嫌いで、好きに言ってればいいんだけど、そういう人とは仕事多分できないと思うんですよ。それは消費者扱いしてくださいね。お客様扱いしてくれる業者さんと付き合えばいいし、そこにはたんまりサービス料も載ってるし、それでもいいんだったら全然いいと思うんですよね。だから親塾来てる人でも、大東建託で賃貸マンション建ててる人いるんですよ。親の相続対策なんだけど、3とか4棟建ててて、で、一時期はやっぱりね、大東だとかレオパレス、サブリースで悪徳業者だってみんな言うじゃないですか。でもその人は大東で建てて、今でも大東で管理してて、北海道親塾来ていろんなこと聞くんだけど、そこはずっと大東建託でいいんですと。別にそこでもう目いっぱいの収益も別に出すわけでもないし、お任せでちゃんとやってくださるし、満足してますと。そういう使い方だったら僕はいいかなというふうに思うんですよね。でもすごい分かりました。サブリースとかもなんか悪い悪いっていうふうに言われがちなんですけど、ちゃんと仕組みを理解して、ちゃんとその任せるんだったら、これぐらいの利益でしょうがないねみたいな形で、でこちらの手間がかからないからいいよねって理解して使う分には私もすごくいいと思うんですよ。そうですね。そうですね。だからそこをちゃんと、全部が騙されてるとか、なんか取られてるんだみたいな感じにそうじでゃすなね。くて、ちゃんとそこの理解した上でっていうところが大事かなそうでってすね、ね。思ってまそすういうこね。と口走る人っているじゃないですか。リフォーム会社さんに乗せられたとか、利益乗せ、当たり前っていうか、それはそうですよね。でもなんか、お金抜かれたとかね、言い方悪いっていうか、だったら自分でやるしかないし、その辺がやっぱりこう、すごくね、特にそういう自分のことしか考えてない人がすごく言葉が多いので、嫌ですよね。そうですよね。だから本当にさっき言われた、
消費者じゃないんだっていうところですよね、うんうんうん、あくまでも事業者対事業者のお付き合いなんですよっていうところ、ここからやっぱりスタートするところかなと。そうですね、はいはい、もちろ ん、 なんか2代目の人で経験値がないと、まあ、対事業者って言ってもね、うん、何もわからないところも多いだろうし、うんうん、できないことも多いと思うんですけども、うん、まあ、最低限の知識を持つということと、うん、あと相手に対してこう事業者対事業者であれば使う言葉とか、うん、まあ、お願いする時の言葉、うん、はい、一つちょっと変わってくると思うんですよね、うんうんうん、だからその辺を意識するだけでも全然違うかなと思うし、うん、本当札幌なんかでも管理会社さんでここは素晴らしい管理会社だなっていうところやっぱあるんですよ、うん、でそういう管理会社さんは今そこの経営者の人と喋るんですけど、うちはもうはっきり言って大家さん選んでますって、はあ、うん、なるほど、はいはいはい、選んでるって言うんですね。そうなんです、すごい。そうです、はい、で北海道でナンバーワンの管理個数ある会社さん、うんうん、まあ、僕が元いたんですけど丸口アトムさんね僕そこでずっと仕事してて、はい、あそこに前で、ね、管理頼む多くの方は、はい、あれだけの仲介店舗持ってるから、うん、ね、丸口さん頼んだら決めてくれるんでしょ、うん、っていう理由でお願いしてる人が多いんですよ。そうすると、うん、正直言って、うん、実力がないっていうか他力本願の人がすごい多い、うんうん、はい、そうすると数あるんだけど、うん、何しようかってすると、はいはいはい、結局空室対策、うん、リフォームしようぜとか、うん、いろいろ提案しても動いてくれないし、うん、そうですね、そう、しまいにはなんで広告料取られるのとかって言うんですよ、うん、取られるイメージ、はいはい、意識しかないです、はい、例えば僕らだったら、うん、いや2ヶ月出します、うん、1.5 ヶ月出しますとか、うん、フリーレントにします、うん、で受け身の親さんは1ヶ月無料にさせられたとか、うん、広告手数料2ヶ月取られたすごい言い方悪いんですけど、うんうん、さっきのそんだけ管理コスあるあの会社さんってやっぱりそういう形で大家さんが来るので、うん、僕はその内部にいた時に、うん、こんな大家さんたちと付き合ってたら仕事つまんないとか、うん、疲れるだけだし、うん、あの無茶言うし、うん、やってられないなって思いました、うんうん、でそのやっぱり大家さん選別してるよっていう管理会社さんっていうのは、うん、やっぱりこう社員のなんていうか考え方もそういうの浸透してますし、ね、うんうん、やっぱりやるべきことをやって埋まらないのはもちろん自社の責任もあるけど、うん、オーナーさんとか物件側の責任とか、うん、なんかそういうのもあって、うんうん、いろいろこう教えながらとかコンサルしながらやっていくみたいなね、うんうん、でもそういう風になると思うんですよ、うんうんうん、そうですよね、うんうん、いや今後でもそうなってくると思います。 とてもやっぱりその今人材も不足している中で回せないですからね、うん、回せないですよね、うん、だからどっちかです、うん、とりあえず数たくさん取るか、うん、はい、うん、もう5万個とかね、うん、その代わり料金そんな高くない、うん、こことこことここやります、うん、まあ、管理手数料それなりにあるかもしれないけど、うん、もう常にあの本当にある程度埋めていきますよ、うん、あともう一つハイブリッドみたいな形で、ね、大家さんがちょっとこう、うん、管理会社さんの業務の一部ここは管理会社お願いするけどここはもう自分でやりますみたいな、まあ、そういうのも出てくるんじゃないかなとは思いますね、うんうんうん、ですよね、うん、本当にもう選別の時代始まってますからいいですね、かっこいいおさんかっこいいおさんなっていただきたいと、事業者になっていただきたいというふうに思っております。はい、はい、ということでありがとうございました。ありがとうございました。